皆さんは物流業界が大きく変わると言われる2024年問題をご存知でしょうか。こういった問題が懸念されているんです。私たちの家に荷物が届かなくなるかもしれないという、事態も懸念され、現場は対応に追われています。2024年問題で軽貨物の仕事が増えるという人がいますが、私はブラック運送会社に仕事が流れるだけだと思います。雑誌さん、どう思われますか。2024年問題はほぼほぼ乗り切れないと僕は思っているんですよ。絶対無理じゃないですか。で、じゃあ絶対無理だっていうものを、当然ブラック運送会社は増えますし、結局は大手運送会社は、自分のところの会社の、社員に残業させないと、で会社のイメージを守りたいというのはもう当然貫くわけですよね。そしたら自分たちができない、要するに8時間を超える仕事は当然下請けに流すわけですよね。ですよね。多分押し付けると思いますよ。もちろん下請けでも大きい会社はまたその中で、自分の会社を守りますし、当然それをまた下請けに流すわけですよね。だから結局は中小の運送会社さんが自身でブラック企業になりたくないと言って誓ったとて、親会社からブラック仕事を押し付けられるわけですから、当然、じゃあ例えば大手からちょっと悪いけどこの案件やってくんないかと、運行時間自体、運転する時間自体は仮に8時間で終われるような距離だったりとか、そういうものだったとしますよね。だけどその大手が、当然大手だってその今抱えている仕事の中でこれは、残業しないと無理だよねって仕事がいくつかあって、で当然それを社員にやらせるわけいかないから下請けに流すわけですよ。でだけど運転時間は8時間なのになんでだろうなっていうふうに考えたときに、いやその仕事は実は待機がすごく、必要な仕事とかね、なんかそういうものを、持ってくるわけですよ。そうすると下請けは、運行時間は8時間、距離的には300キロぐらいなんだけど、いやめちゃめちゃ待機させられるじゃんとか、めちゃめちゃ荷物の乗せ替えに、荷さばきにものすごい時間かかるじゃんというのが、実はくっついていたような仕事をもう吐き出していくんじゃないかなと僕は思いますけどね。でそうなってくると、下請けからすればせっかく大手さんからいただいた仕事を断るわけにいかないということに結局はなると思うんですよね。でそうなった時に、じゃ返してしまうと別の会社に持ってかれるしっていうことになって、ブラック企業になるつもりはなかったけど結果的にブラック企業になるしかないということもあるんじゃないかなと。で結局は、その罰則があるのかないのか、あるって言われてるんですけど、その罰則がどこまで適用されるのかなっていう感じですけども、副業を認めてあげればいいんじゃないかなって僕は思うんです。ドライバー派遣会社として別会社を起こしまして、会社から派遣されましたということでまた運行を続ける。そうすれば8時間以降は別の会社での時間がスタートするということになるわけですよね。ドライバー派遣会社として、まあ2024年問題、いろんなこうトラック関係の人らとかいろいろ喋ってるやんか。もうな、2024年問題はな、もうほんまな、俺なもう分かってんねん。あんな、もうほとんどの会社がもう時間ブッチします。だって無理やろな、ブッチせなあかんと思うんだけど。でもな